はい、集合。はい、こんにちは。こんにちは。今日の練習は、臨時でコーチ呼んでますんで、これで今日グラウンド借りてるんで臨時やっていきます。はい、じゃあコーチお願いします。はい、こんにちは。こんにちは。まあ、今日一日臨時コーチとして、やらせていただきます。阪神タイガースでプレーしました、田上と申します。田上さん、まあ、そんなね、難しいことはね、やるつもりないので、基礎的なことをね、やっていこうかなと思ってるので、今日一日よろしくお願いします。はい、お願いします。じゃあ、一日お願いします。挨拶を。じゃあ、今日一日よろしくお願いします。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 はい、じゃあ行きましょう。はい。すごい。すごいプロ野球選手だって。じゃあ、まずは外野の守備やりましょうか。はい。はい。で、まあ、外野の守備、やっぱいろいろとね、改装したりとか、なんかすごいプレーとかもあると思うんですけど、まずは基本的なところからやろうかなと思うので、まずはゴロにしてもフライにしても取ったらカットマンにしっかり返しましょう。はい、はい、これはなんでカットマンに返すかと言いますと、カットマンっていうのは本来投げるべきラインに入ってくれてるんですよ。なのでそこに投げておけばミスったりしたとしても大きな事故が起きない、非常にカットマンがこうやって目安として入ってくれてるんで、なのでまずはしっかりここに返すっていう練習をしていきましょう。はい、はい、お願いします。ありがとうございます。ナイスナイス。マナミ行くよ。お願いします。自分で行った方が事故も減るかなっていうか、得意な距離だったんで。すいません。すいません。はい、じゃあ次は盗塁を教えたいと思います。はい。盗塁はですね、いつもリードの取り方から教えます。リードはこのセーフティーリードっていうのがあって、でセーフティーリードっていうのはその言葉の通りセーフになれる。これはどうやって測るかっていうと、頭からこう点できたら戻る。その時に自分の身長と腕の長さ、要はここでそのままベタってこうやって倒れたらこれぐらいに届く。なので今だったらここにリードすればパタンって倒れればセーフ。なので、でも実際戻るときって勢いついてパンって戻るから、これよりも一歩リードすると牽制来たときに一歩勢いこうパッていきながら自分の身長と腕の長さでセーフっていうのがセーフティーリードです。で、まあ、そこにリードしたら基本的にピッチャーがこうモーションで投げるとき足が上がりますね。なのでこの足が上がった時に走っていく、まあ、タイミング的にはまあそれが一応オーソドックスな動き方ですね。今日はまずはその普通にピッチャーが動き出した時にスタートを切るっていう、まあ、オーソドックスな形でやっていきましょう。はい、はい、おお、完璧完璧。すごい。多分セーフになれるよ。やった。うん。ナイス。すごい。ナイス。ナイス決めこ。完璧。見事ないです。すごい。はい、じゃあ次やってみますか。緊張するな。じゃあお願いします。失敗しても大丈夫だね。はい、ありがとうございます。
サイン。いや、なんだよ、え、ちょ、え、何やってんの、おいで、ちょっと。はい。どうしたの、あの、今な、サインやって。いや、次のプレイ始まってるんで。ああ、しかもなんか、足上げてからスタートするってさ。はい。なんか、いや、それじゃ間に合わないから。ああ、まあ、高いレベルで考えたらもうそれじゃ間に合わないかなと思ったんで、まあちょっとまあ普通に盗ませてもらいました。盗む類って書いて盗塁なんで、なんかまあ盗めればいいか。そうだ、まあ、そうだ、そしたら絶対セーフ。はい、あの次のプレーあれだし。そうだ、ありがとうございます。そう、ああ、盗んでた。ありがとうございました。はい、はい、じゃあ最後にバント練習したいと思います。はい、はい、まあ、バントも本当大事な作戦の一つなので、これが決まると決まらない、だいぶ、ね、試合の流れが変わりますから、しっかり覚えていきましょう。はい、はい、でまずバントをするときに、まあ、こう構えるんですけど、まあ、こうよくあるパターンとしては、まあ、僕左なんでね、こうやってやりますけど、まあ、右足をこう引いて、ちょっとこう体を開き気味にしてこう構える、このパターンと、あとは逆に右足をクロスに前に出して左足引くパターン、このパターン、まあ、大体このオーソドックスでいうとこの2つのどっちかですね。なので、まあ、これを結構やりやすい方を選んでもらえればいいかなと思うんですけど、僕個人としてはこの構えすると、正直こっちに来た時にちょっと対応しづらいので、引いてる方がこっちに来たやつも逆にこっちの足を引いてこうできるので、ある程度こう柔軟性が効くんで、僕はまあ割とこう引いてて、こう右ピッチャーのスライダーがよりインコースに来たやつとかを引いてこうコンディションとかすることができるんで、まあそっちを推奨します。まあ、なので構えとしてはまあ割とこういうふうにやる。じゃあ早速ボール投げてやってみましょうか。はい、はい、頑張れ、はい、おお、うまい、ナイスバント、すごい、完璧、完璧、すごい、上手、前もしっかり出てる。うまっ。じゃあ次、行きます。はい、はい、なんかちょっと怖いなちょっとね、守備とかいないけど、はい、いいですね。はぁ、はい、わかりました。右足を引いて、こうして、はい、お願いします。ナイスバッティング。ナイス。バントで、バント返事くれ、うん、いや、あのすごいいいバッティングなんだ。はい、バント、いや、なんか守備がいることを意識してイメージして、言われてて、それイメージしたところ、やっぱサードからのチャージが結構来たんで、そうですね、なんかファーストもサードもなんかシフトを敷いてきたので、もう超えるしかないかな。あ、シフト敷いてきちゃったの。そうですね、なんかもう前来ちゃったらもう臨機応変に行こうかなっていう。あ、それはまあ正解だ。そうですね、うん、まあそんくらい考えたら分かるかなっていうふうに自分でも急にやらせていただきました。そうだね、シフト敷かれたらまあしょうがない。はい、そうですね。もうサードがもう飛べる。多分相手のサインプレーかな。そうなんで、バッチリチャージかけてきたんで、まあ今回こういう感じですか。そう、ナイス、ありがとうございます。はい、集合。お疲れ様でした。お疲れ様でした。本日、佐上さんに教えてもらいましたけども、学びどうだった？
やっぱり、うん、なんかプロ野球選手ってすごいなって思いました。すごかった、ね、ためになったよね、すごいよね、やっぱね、うん、高見さん、今日一日ありがとうございました。ありがとうございました、なんか選手たちに一言あればお願いします。そうですね、まあなんか、うん、教えたんですか、ね、まあ、なんか教える必要なかったのか、何なのか、うん、あの、いや、頑張ってほしいなと思いました、ね、ありがとうございます、はい、じゃ本日はありがとうございました。ありがとうございました。じゃ最後挨拶、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。